皆さんこんにちは、ピカです。ドラゴンクエスト11、冒険していきましょう。はい、どう、ここはね、どうにか水路抜けて、こっから外に行けるのか。なんか暗いんだけど。なんかいるぞ。ライムじゃねえよな、おい。これ前向けないんですけど、どこかちょっと方向わかんないんですよ。蹴っ飛ばされ。
頭の子だ。囲まれてんのか。ああ。神、命の恩人の教会で破壊工作を行っております。シスターにお礼に行かないと。この人か。凶悪な囚人たち二人が脱走したってのはこいつらのことか。ピカとカメのことだな。逃走中の二人の囚人を追って兵士の方々が懸命に探されています。あの大英雄グレイグ将軍までも、あの髪長いやつか、黒い鎧の囚人が来た医師という村の道を封鎖しに、自ら南の渓谷地帯へ出陣されたとか。医師の村大丈夫か、気になるぞ。君の
なんか外に困った人いるぞ。あの紫色の、紫色の点はあれ困った人ですよね。あれちょっとやってみっかな。の裏道頼む。うん、城下町にそいつを取りに戻しておきたいんだ。もちろん。あれってどうやら予言によると、俺はお前を助ける運命にあったらしい。あれって予言っていう字なんですね。予備の予でも予言って言えるんだよね。いや、この音楽好きだな俺。本当に。連携は2人以上で同時に行う強力な技です。ほうほうほう、やっぱり近づいたら何かあんのか。条件を満たす仲間がゾーン状態になると使います。2人がゾーンになると使える連携があるようなので、チャンスがあったら狙ってみましょう。連携は仲間に、自動で使わせることもできます。詳しくは作戦の旅の心得を見てください。はい、連携か。ゾーン状態になったら使えるのかな。調べれる。でっけえ井戸だなこれ。なんか広いぞ。もしアイテムある。小さな鱗、これなんだ。薬草を集めておかないとな。小さな鱗、これなんだろう。ただ売るだけなのか。なんか合成がなんかできんのか。こっちは、お、宝箱あるぞ。とんがり帽子、頭は何も装備なかったな。バンダナ買わなかったからね。頭、うん、とんがり帽子。おお、守備力5、結構上がるぞ。回復魔力、 MP って回復すんだ。よし、これで何もないね。困った、困ったちゃんを助けに行きましょう。
ちゃんは、こいつだ。女戦士か。連携技か。女じゃねえの。女だよ。シャドウアタックが使えそうだ。教頭の素晴らしさってね。見る。教頭の勧め、導きの教会にいる戦士にカミュとの連携技であるシャドウアタックで魔物を倒すんだと頼まれた。報酬金のネックレス。なんかアクセサリーが増えちゃうよ。いいよ。いや、そしたらゾーン状態になるまでちょっとぶっ飛ばされ続ければいいのか。でも一歩間違えたら五輪中になるよ。そしたら、何を倒すんだっけ。魔物でいいの。スキルパネルにポイントレベルでスキル溜まってんの。スキルパネルでは、獲得したスキルポイントを、割り振りスキルを習得することができます。またスキルを習得すると隣り合ったパネルが解放され、覚えられるスキルが増えていきます。順番を意識しながら仲間たちを成長させましょう。わかりました。なんか難しそうだな。おカミュー、カミューが3ポイント溜まってんのか。形違うね。ピカは0ポイントだ。まあとりあえずカミュー3ポイントスキル入れよう。片手剣スキル、短剣スキル、ブーメランスキル、神業。神業って神のごとき妙技っていうのか。妙技を習得するスキル。魔物から宝を盗めるほかを自らの分身を作る。秘術を覚える。ほう、分身か。でもこれ探検が得意そうだよね。なんか神って、これがあれば百人力って言ってたけど。敵を翻弄する暗殺剣のスキル。状態異常を与える技を多く覚える。熟練すれば二刀流も可能に。どうしようかな。探検覚えさせていくか。こっちか。はい。あれこれがブーメランで、これが探検、これが神業か。盗む。敵一体の持っているものを盗み出す。片手剣、火炎切り覚えんの。面白いな。攻撃力が増える。探検の達人になってもらおうか。はい、よし。でもう2ポイント。
これやってみます。はい、足りませんね。あ、6ポイントいるのこれ。スリープダガーは6ポイントになってるね。今カミュー、これで3ポイント使ったから0ポイントになってるな。はい、でこれで罰ボタンでいい。よし、入れ替えってなんだ。あとで仲間増えたら。魔物を倒すだけでいいのかな。それじゃ行きますよ。うわ、面白い。 いや、すんげえよこれ。あそこ行ったら捕まるんだよね。城下町2用あるって言ってたよね。はい、こっちだな。それじゃあね、まずはモモンジャーを亡き者になってもらおうかな。まずそうだな、モモンジャー多分マヌーサ使うからな。マヌーサというか砂煙か。よし、レベル上がったぞ。もう今度結構上がったな。3ポイントとか4ポイントとか上がってるぞ。新しい呪文ホイミ覚えた。よし、スキルポイント。戦いの経験を積んでレベルが上がるとスキルポイントが手に入ることがあります。ほう、さっきの振り分けか。このスキルポイントを使うと特技や呪文などのさまざまなスキルを覚え、キャラクターを強化できます。早速作戦のスキルパネルでポイントを振り、割り振ってスキルを覚えてみましょう。さっきやったやつですね。振り分けます。伝説の究極剣技を習得できる。唯一無二の特技を習得できる。これに、どうしようかな。まあいいや、これでいいや。はい、どこですか。こんなとこですか。で、まずこっちから行かないといけないのか。火炎斬り3ポイント。ゾーン突入率プラス 5%。ほう、これ、これいいけど8ポイントか。無理なんだよね。はい、足りないね。これか。武器ガード率が大幅に上がる。剣の構え。両手剣。どうしようかな。迷うぞ。両手剣で強い剣あんの？普通片手剣だよね。でも両手剣今までないからな。両手剣使ってみっかな。よし、じゃあこいつ、今度こいつ、これでこうか。後頭部から。とりあえずあの処刑して、
多分こっちピカが待っててもね、あのカミュが倒しちゃうと思うんで、ゾーンポイント2人同時には今多分入れないと思う。あーそっか、カミュ命令すればいいのか、防御かなんかで、ね、マンドラ。とりあえずそしたら作戦外でカミュ命令させてもらって、これでやってみっか。戦うで、防御、これ主人公を防御したら全部防御なの？ああなんだ、今神のこれ命令したからか。なるほど、防御。いや1ポイントしか当たんねえぞ。まあいいや、死んでくれ。これでもうゾーンに入んの？じゃあちょっと防御して、防御。ピカもゾーンに入って、ピカに攻撃して、カミュのゾーンが終わっちまうだろう。あ、入っ、あ、ピカも入ったぞ。よし、連携はねえのか。連携、連携、シャドウアタック。一人が引きつけ、背後からザシュザシュとやっちまうというやつですね。はい、はい、死んでください。57のダメージ、かっこよすぎる。うん、報告してこよう、こよう。よし、これオート走りも、オートランか、オートランもオプションボタンでできるんですよ。呪文と特技の組み合わせもできんのか。うん、3人の連携も。よし、金のネックレスゲット。早速装備だ。神もできんのか。でもまず僕から、守備力、最大 HP、 魅力。おお、うん、はい、よし、これでよし。さあ、そしたら向かいますぞ。デルカダール城下町、仮想へ向かおうか。ズームで、これだよね、これだよな。よし、よし、その
すぐこの道沿いをまっすぐだな。フォートラン。でもちょっとレベルも上げたいんから戦闘もしないとな。オートラン中は不意打ちできるの？できるか。よし。この戦闘ってさ、すごいところあれだよね。8では、まあ9とか10は分かんないけど、8ではなんか一緒なフィールドだったんだけど、これ今のいるフィールド反映されてるよね。すごいな、これすごいよ。これ本当に今ここで戦ってるみたいな感じだな。ねえ、おっとっとっと、ああ、頭大丈夫かおい。獣の皮見っけたぞ。よし。おお、ここ登んの？すんごいワクワクすんだけど。いやあ、ほんとか？ここ登んのか、この高いところ。いや、これさすが30周年と言わせていただきましょう。ワープ完了か。裏道から着いたか。捨て場にオーブを隠してあるのか。はい、それでは今回はここまでにしときます。ではまた次回お会いしましょう。